2メートル超えるんですよね。戦績がですね32戦31勝19KO、 負けはないんです。ただ1引き分けがあるだけですね。まあ、懐が深い長身のアウトボクサーで、アクセル・シュルツとですね1勝1引き分けなんです。最初は引き分けて、それで対戦でですね勝ちまして、クイの欧州ヨーロッパヘビー級タイトルを獲得して、このタイトルは2度防衛してるんですね。で昨年の6月ジェレミー・ウィリアムズに3ラウンド KO 勝ちしてですね、ワンパンチでノックアウトしましたね。 WBO のヘビー級タイトルを獲得して、はい、まあこの選手はですねドンキング傘下に入ってますけれど、非常にそのストレートパンチが良くてですね、ヘビー級にしてはですね強打タイプでなしにボクサータイプで、そのスピード派ですね。はい、山さん、はい、我々は実際リングサイドで見てるわけですが、はい、どういう印象を持ってますか。まあスピードタイプ、今日の方タイプっていうのがやっぱりスピードタイプ、それで相手のパンチが届かないようなボクシングするところが強いですね。それに怖さがつけば本当に一流のチャンピオンになるんじゃないかなというふうに思いますね。そうです、はい、さあ今日が2度目の防衛戦です。挑戦者が同じイギリスのですねスコット・ウェルチです。こちらもお願いします。英国のですね、グレートヤーマウス出身ですね。戦績が21戦、19勝 16KO してますね。2敗です、はい。まあ、ワイルドなファイタータイプなんですけれど、94年ですねジェームス・オエボラとクイの WBC インターナショナルヘビー級タイトルを争ったんです。この時は5ラウンド KO 負けしたんです。その同じオエボラにですね再戦で10ラウンド TKO 勝ちして、英国およびですねクイの A 連邦 WBO インターコンチネンタルヘビー級タイトルを獲得してるんですね。だからまあこの選手はですねなかなかワイルドでそのタフなタイプの選手ですね。記者会見ではこの2人何かこうエキサイトしたという話もありますね。と言いますのはですね、アキンワンデの方はですね両親がナイジェリア人なんですね、はい、それで英国で生まれたんですけどナイジェリアに戻って、そして17歳までナイジェリアに過ごして、そしてまた英国へ帰ってきた帰り新山みたいな形です、そこでですねウェルチの方は自分こそ英国の選手なんだって、そういうその、まあ、本気争いみたいなことをしてですね試合前もうかなりつかみ合いがのどうですか寸前だったんですよね、はい、かなりエキサイトしていたシーンもありました。さあそういったことを背景にご覧いただきたいと思います。1月11日アメリカテネシー州ナッシュビルで行われました WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ、ヘンリー・アキンワンデ対スコット・ウェルチの一戦です。And racing board. The director of boxing is John Hopkins. At this time, we present to you the judges scoring this bout from ringside. Rafael Lopez Santos. リングアナウンサーがすでに始まっています。まあ、我々はアキンワンデの試合はトニー・タッカーに勝った試合、フィラデルフィアですか、はい、そしてタイソン・ホリフィールド戦のアンダーカードでアレックス・ゾルキンを破った試合、目の当たりにしています。非常に大きいというのがやっぱり第一印象です。そして体の特徴を生かしたボクシングしてますね。背が高い、リーチが長い、そのリーチを生かすジャブ、ストレートを使うボクシングしてます。ランキング1位です。指名試合ということになります。スコット・ウェルチ28歳です。こちらは188センチ、Entering the ring, wearing solid black trunks, white lettering, from London, England, now residing in Tallahassee, Florida. His weight 232 pounds. His record is a fine one at 31 wins, no losses, one draw and 19 wins coming by way of knockout. Tonight, making the second defense of his title, please welcome the defending WBO heavyweight champion of the world, the undefeated Henry.これが2度目の防衛戦です。チャンピオンヘンリー・アキンワンデ2メーター1センチあります。ウェルチの方も決して小さくないんですよね。身長188センチそうです、ありますからね。さあレフェリーはビル・コナーズ。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチです。こちらがアキンワンデ、ちょっとホワイトバッファローを彷彿させます。フランソワ・ボタです。
そうですね。さあ試合前の注意が終わりました。さあ浜田さん、はい、この大きな2人が激突しますが、どれがポイントになりそうですか。ここ最近アキンワンでメキメキと頭角を現していきましたからね、その伸びるストレート注目したいですね。ここ最近前に出てくるようになりましたからね、今まではやっぱり相手が来ると下がって距離を取るところが落ち返すようになりましたから、はい、そういうところ注目したいですね。お客さんが湧き上がります。試合前の小競り合いも、ありました。さあそういったことがこの試合で爆発しますか。第1ラウンドです。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ。長身の選手がチャンピオン、アキンワンド。ちょっと左足を悪くしていますので、ご覧のようにサポーターといいますか、ニープレスをしています。左を出します。このようにリーチがあります。そしてトランクスにユニオンジャック、イギリスの国旗をあしらっているのがスコット・ウェルチ。両者とも国籍は英国です。この距離から届きます。ヘンリー・アキンワンド。まあ、当たらなくてもですね、あの長いジャブをですね、目の前、その疲れてるだけでですね、ウェルチの方入れないですね。なってしまいました。スコット・ウェルチ、まあ、ヘビー級ですから浜田さん、はい、上は上限がないわけですが、当然こういった大柄な選手が出てくる可能性が大なんですけども、まあ、出てきた場合にですね、体力はあるんだけどスピードがないっていうのが今までだったんですけど、そうですよね、最近はそういうことないんですね、大きくてもスピードがあると、そうすると何やっても できると、何でもできるというボクシングですね。姿勢がしっかりと取れています。ヘンリー・アキンワンド。そうですね、非常にプロポーションのいい体してますね、だからドン・キングはですね、記者会見で ズールって呼んでましたね、はい、彼はズル族なんだって。あそれでその巨人で、そして非常に体力的に強いんだっていうことを言ってましたよね、そしたらアキンワンで苦笑いしてましたよね。ヘンリー・アキンワンデ、国籍は先ほども言いましたように英国です。本人自身が英国で生まれています。ただし幼い時にナイジェリアに戻ってですね、まあ子供の頃ムハメド・アリが好きだったらしいですね。ご両親がナイジェリア人です。第1ラウンド残りわずかになってきました。右のスロート当たってはいませんが、ぐるっと後ろに引いていきました。ウェルチ、世界中でムハメド・アリが好きっていうボクサー多いですね、っていうのは放送でですね、世界のビューファイトがですね、その世界中にその放映されるようになったの、それにムハメド・アリ乗りましたからね。そしてまたアリのああいうそのスピーディーな、その華麗なボクシングっていうのですね、アリに憧れてプロボクサーになったっていう選手たち多いですね。第1ラウンド終了です。はい、アキンワンデのジャブを取りまして10対9つけます。はい、この中セコンドがですね、これジム・マクドーネルなんです、はい、非常にユニークないろいろなトレーニングやってますね。まあ暗示をかけるとかですね、そしてラウンドを1ラウンド5分で戦って、そして1分休みとかですね、でキューバのアマチュア そのトレーニング方法なんかも取り入れてると。まあ、その成果がどう出るかですね、さあ第2ラウンドです。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ12回戦、ヘンリー・アキンワンデ対スコット・ウェルチ。初防衛戦はアレクサンダー・ゾルキンです。
タイソン戦のアンダーカードとして行われました。そして今日がこの2度目の防衛戦になります、ヘンリー・アキンワンデ。スコット・ウェルチもなかなかの戦績を持っています。特に WBO のインターコンチネンタル、あるいは WBC のインターのタイトル、こういったところを取ったことがあります。失礼、インターの方は争ったんですが敗れています。左を振っていました、スコット・ウェルチ。オエボラに再戦に勝ってですね、なんと英国クイの A 連邦、そして WBO のインターコンチネンタル、これ3つ同時に獲得したんですね。続きしましたね。注意を受けます。まあ、今あの後頭部打ったという指摘なんですけど、その前に頭突きしましたね今。注意だけです。左へついていきます、追い込みました。入れ替わります。あの頭突きはともかく、あの後頭部を打つっていう反則ですね、これラビットパンチって言うんですけれど、まあ、日本はまだそうでもないんですけど、世界的に非常にその厳しくなってますね。というのはクリンチしてですね、あの後頭部打つとですね、これ人間の頭っていうのはですね、もうパニみたいなもんですよ。正面は強いんですよね、はい、ところが後ろはその結構弱いんですよ。だから後頭部から倒れるっていうのは非常に危険なんですよね。だからクリンチしてですね、後ろからそのラビットパンチ打つっていうのは非常に厳しく規制されてますね。だから注意してそれをやらないと本当に減点すぐされますよ、はい、中に入り込もうというスコット・ウェルチ。浜さん、まあ、ウェルチとしてはやっぱりこう距離を詰めて中に入ってしまいたいというところですか。そうです、入る瞬間また打ちたいところなんですけどね、入ってしまうとも入ってしまうっていうんですよね。あのやっと距離が詰まったと思うと、チャンピオンのアキワンデが上からのしかかるんですね、まあ、今のようにこういう感じですね、はい、あとそれで苛立ってるところがあるんですね。なるほど、上から乗られると疲れますよ、はい。まあ、これだけリーチがありますと本当に中に入るという表現をどうしても使ってしまうんですが、だから入る瞬間に、まあ、打ちながら入るという方法があるんですよね、ウェルチの方はやりにくそうです ですね。やっぱり身長差と、そして、まあ、正確さはまだないんですけれど、結構パンチ出してプレッシャーかけてきてますけどね、はい、キンワンデのポイントにします。第2ラウンドはキンワンデ。 WBO の世界ヘビー級のタイトルマッチです。先ほど少しお話ししてもらいましたが、 WBO、チャンピオンの変遷をちょっと簡単に教えてもらえますか。そうですね、まあ、イタリアのフランチェスコ・ダミアニがこれ初代のチャンピオンですね、はい、それからレイ・マーサがこれノックアウトして取りましたね。ところが剥奪されたんですね。その後ですね、モーラーがチャンピオン、ところがこれは返上した、その後、決定戦でモリソンがチャンピオンになったんですけど、マイケル・ベントに敗れて、そしてハビー・ハイドにタイトル移りましたね。ハイドからボーがタイトル取ったんですけど、これは返上、はい、で結局ジェレミー・ウィリアムズとの決定戦に勝ったキングアンデがそのチャンピオンと、はい、そういうことになりますね、はい。まあ、歴史は浅いんですが、割とこうチャンピオンタイトルが移動しているこのヘビー級のベルトであります。さあ、これが第3ラウンドになります。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ。まあ、しかし山田さん、考えてみますと、今の名前を見ましても、レイ・マーサーあり、モーラーあり、モリソンはいるわ、ボーもいるというね、割とバラエティに富んだチャンピオン歴ですよね。まあ、ですからやっぱり、まあ、ボーにしろ、モーラーにしろ、まあ、トップを争うような選手がいたわけですからね、はい、そういうところで認められてきたということも言えるんじゃないですかね。なるほどね、はい、確かに先ほど浜田さんおっしゃった通り、名のある選手が割とこの WBO のタイトルを取るようになりました。このアキンワンデのニックネームはビーンポールっていう、まあ、ジャックと豆の木っていうのがその昔童話がありましたけど、はい、豆の木なんですね。ところがですね、このウェルチ陣営はですね、別称っていうかニックネームをつけてる、スティックっていうのは杖なんですよ、棒なんですよね、棒なんですよ。それでスナップザスティック、棒をへし折ってやれ、そういうあのどういうんですか、あの合図でですね、その
まあ、ヘンリー・アキンワンデを破ろうっていう、そういう標語にしてるらしいですね。まあ、こうそろっというか大きいですからね、そういう感じがぴったりするかもしれません。打ち下ろしました、チャンピオン。あ、左で攻めていきます。この右、また右。あのタイトルを取った試合、ジェレミー・ウィリアムズ戦を思い出します。3ラウンドノックアウト勝ち、あの右は一発すごかったですからね。あれは強かったですよ、ですからあえてタイミングで当たれば倒れますよね、はい。まあ、普通倒すパンチはそうなんですけど、それ以外でなかなかタイミングが合わないときはああいった右スルドと出ない場合ありますね。ああ、なるほど。まだ50秒あります。第3ラウンド、まず左をついていきます。右を出していきましたが、うまくはヒットしませんでした。まあ、長身 の, そのジャブを打つ選手、ジャバーでですね、まあ、モハメド・アリとその統一戦したアーネスト・テラル、アーニー・テラル思い出しますけどね、はい、テラルなんかと比べるとやはりフットワークがありますね、このヘンリー・アキンワンデ。ヘンリー・アキンワンデ、イギリスの選手です。まあ、このボクシング特にヘビー級ではヨーロッパでチャンスをつかむのはなかなか困難であるということから、アメリカ進出を目論みました。まあ、そしてあのドンキングプロモーション、ドンキングにうまいことこう目にかかっ、そうですね、まあ、プロモート契約結んで、ドンキング参加に入って、そしてチャンスに恵まれてですね、彼自身もトニー・タッカーを破りですね、頭角を現し、そして今や WBO とはいえ世界チャンピオンですからね、第3ラウンド終了しています。まあ、このラウンドも10対9、アキンワンデですね。このマクドーネルトレーナーのですね、やり方ちょっと面白いのがあるんですね、はい、12ラウンドの時間ですね、リングに座らせておくと、それでジムに1人だけ置いて、その薄暗がりにしてですね、それで1分間の休みにですね、頑張らなければもうお前はもうファイトマンで5000ドルの選手に逆戻りだぞ、それでまた出て行って3分間どうですか、瞑想にふけらせる、はいはい、で、まあ、一種 の, そのメンタルトレーニングですね。そしてまた3分経つとトレーナー来てきて何や言うわけですね、家族やその子供たちのために頑張れ、その次の3分間はですね、また一人でですね、いや女房や子供のために頑張るぞ頑張るぞって言いながらですね、それでその自分自身を励ます、その暗示トレーニングをやったらしいですね。その成果がどうでしょう、出始めますか。これは第4ラウンドです。んとちょっと今首絞めた、あーということですね。ちょっとだいぶ熱くなるようなタイプでしょうか、スコット・ウェルチ。第4ラウンド右をスイングしていきました。アキンワンデは106キロ、そしてウェルチは104キロ。まあ、これだけ身長ありますから、106キロあってもですね、そういうなんか体が重たそうっていう感じはしませんね。そうですね。まあ、マイク・タイソンが96なし98キロですもんね、はい、100キロやや切る、だいたい220ポンドが100キロなんですよね、ボディを打ちに行っています。パンチは当たっていません。右を持ってきました、アキンワンデ。まあ、ウェルチとしてはやはりこれだけ身長差リーチの差がありますから、やはりそのヘッドスリップとかですね、ウィービング打球を使いながら懐へ入ってですね、左フック叩きつけるとか、ボディから上へ左のダブルを打つとかですね、その右のクロスを打ってそれで左フック返すとか、そういう連携動作が必要でしょうね、はい、おっと、あと50秒です。第4ラウンド、左を丁寧に突きます。
ソウルオリンピックに出ていますヘンリー・アキンワンデ、メダリストではないんですが、まあオリンピックに出ること自体大したものです。残り30秒切りました。あっと左をついていきました。アキンワンデ、と上からのしかかれるような感じになります。あんまりつきすぎましてもこれ浜田さん大変そうですね。上からかぶされますからね。今のパターンとすると全部そういったパターンで上につきをすればかっかきてるわけですよ ね。だから避けた瞬間にアキンワンデは体を預けてしまってるわけですよ、はい、ですから上につきをすれば避けた瞬間打たなきゃいけないんですね。打たないといつまでもああいったパターンに乗っかかられてしまいますからね。その瞬間にボディでも打ってくるとアキンワンデ下がると思うんですね。だから相手を下がらさせることが大事ですね今のパターンだと、はい、まあ、ファイタータイプが下がってるとですね、なかなかその自分の有効なパンチ打てないですよね。背の高い選手がですね、その背の低い選手と戦った時に体格差を利用して、まあ、嫌がらせする方法2つあるんですよね、ええ、1つはですね、こう上からのしかかるんです。そして相手はですね、体を反らせた状態っていうのはきついですよね。自分戻そうとしますから、そこで無駄な力を使うわけですね、ええ、それがこれかぶせる方法。もう1つはですね、頭の上から押さえる方法です。そうすると人間は元へ戻そうとしますから、これもまた無駄な力を使うんです。これはムハメド・アリがジョー・フレイジャーとマニラのスリラーでやった時にその方法を使ったんですね。フレイジャーのその後頭部を押さえて頭を上から押さえるわけです、首の筋肉が緊張しますからそれだけ余計疲れるんですね。第5ラウンドに入りました。フリさん第4ラウンド、どうもそのアキンワンデの10対9ですね。はい、今打ちましたよね、はいはい、ああいった方で接近すると手出せばいいんですよ。あ、接近してそのまましてるから乗っかかられてしまうんですね、左が届きます、先に届きます。チャンピオン、ジャブを下がって避けるんでなし、中へ入って避けると、まあ、そうするとパンチが、その自分のパンチが当たりますね、はい、下がると余計ヘンリー・アキンワンデの距離になりますよね。またこう首を取られてしまいます。どうも戦いづらそうです。スコット・ウェルチ背中を見せています。ウェルチの方はどういう作戦で戦ってるんでしょうね。積極的に中へ入ろうっていう戦法でもないように見えますけどね。ビル・コナーズレフリーが去年この両者を分けます。あと左、さあ追い立つこうというチャンピオンですが、ぴったりと体をつけてきます。あと50秒、この右を当てたいチャンピオンです。左をついていきます。また右当たりません。ワンツー、身長差があるということはどういうふうに相手にとってやりにくいかというと、ボクサーはお互い目を見合って戦うわけです、はい、一方顎を引いて戦わないといけないですね。アッパーなんか突き上げられますから。そうするとですね、相手の目を見る、顎を引くっていうことはこれ2つなかなかやりにくいです、はい、結局上目遣いにならないといけないんですけど、そう上目遣いすると眉の上の筋肉がかなり疲れますよね、そこでどうしても顎が上がってくる。で入っていこうとすると背の高い選手が下からアッパーを持ってくる、そういうことになりますよね。第5ラウンド終わりました、まあ、このラウンドも10対9ヘンリー・アキンワンデですね。そうですか、チャンピオンのコーナーです。
この背中を見せているのはドン・ターナートレーナーなんです、イベンダー・ホリフィールドをしてマイク・タイソンに勝たせた男なんですね、はい、なんかホリフィールドと一脈通じるところがありますね。左を対応するっていう面と、はい、なかなか科学的なサイエンティフィックなボクシングをしますね。頭使ったボクシングをしますよね、まあ、もちろんタイプは違いますけれど、はい、まあ、しかしその指導というかトレーナーが一緒だとその辺もちょっと似てくるところがあるんでしょうかね。なんとなく、まあ、お互いボクサータイプ、左をうまく使う、だから各々の特徴に合ったボクシングをしていると思いますけどね、まあ、共に優れた選手です、さあ第6ラウンドです。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ12回戦、強引に行きますか、ウェルチ。低く攻めに行こうという構えをこのラウンドから入りましたね、はい、ガードをまず上げますスコット・ウェルチ。リードブローで崩そうというアキンワンデ、あっと、ぐらついた、当たりました、今当たりました、右ストレート当たりました、いや右ストレートというより打ち突き放して打たんでいくんですね、はい、オーバーハンドライト、右は強いですね、上から振ってくるようなパンチです。今度は右を振り上げます、右のパン、ボディか顔面か、おっと中に入ります、中に入ります、ウェルチ中に入りました。あのアッパーもっと使えばなと思ってたらアッパー出し始めましたね、はい、片押しから右のストレートです、やった、アッパー、今度は左を出します、ダウン取れるチャンスですね、このラウンドはまだ半分あります。第6ラウンド、これが2度目の防衛戦です。ヘンリー・アキンワンデ、あの左アッパーでその溝落ち打つっていうのはいい武器ですよね、はい、ちょっとアキンワンデの方がサイドへ、右は右サイドへ出てますね、左のアッパーを打つとちょうどもう溝落ち、そのストマックに当たりますよね。ボディボボディアッパー、この右です、左会社カッパーです、大きなチャンスを掴んでいます。第6ラウンド攻め込んでいきます。チャンピオン30秒近くまで残っています。倒すには十分な時間ですが、追い上げてほしいですね、左は空振り、右、これが当たりますとバカッといきそうな右のパンチ、しかし時間がなくなったか。第6ラウンド左か右、あーゴングです、倒しきることができませんでした。第6ラウンド終了です。まあこのラウンドもですね、そのアキンワンデなんですけれど、私はノックダウン近い状態もありましたし、ワンサイドでしたから10対8つけますね。あ、そうですか、はい、これまでで一番いいラウンドだったと思います、やはりセコンドはですね、もっとその、入ってその手を出せって言ってますよね。それができないんでしょうね、やはりアキンワンデのジャブ、ワンツー、あるいはアッパー、ハワイアダウンだったですね。第7ラウンドです。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ12回戦、ここで何とかしたい挑戦者です。
ていくところ左でちょうどおでこのあたりパンチをもらいました。マイペースのチャンピオンです。ボディストレート、今度は左を打っていきました。かぶさります。少しずつ挑戦者の体力を奪っていこうというチャンピオン。右ストレート、いいワンツーですね。これでタイトルを取り手に入れました。ヘンリー・アキンワンデ、右がうなりを上げています。倒れることはありませんでしたが、右ストレートを見せました。左を返した、右突き上げます。今のコンビネーションですよ。ワンツー持っていって左アッパーで突き上げて右アッパーで起こして、もう一回左フック返すと、はい、余計効くんですけどね。浜さん、6ラウンドあたりからかなり良くなってきましたね。まあ、攻めに行ってますからね、それと攻めに行った後体がくっついた時に同じように、休んでしまうっていうんですかね、はい、そういうところがないとダウン取れますけどね。ここで打つんですよ、はい、こういうところがないとダウン取れると思いますけどね、はい、そのやり方として、常に今の距離を保っておくというのも大事なんですよね、はい、ここで休まないことなんですね。あと1分です。第7ラウンド、打っ手がありません、ね、スコット・ウェルチ。ボディブロー、ボディブロー、起こされてしまいます。左2つついて右、おっとっと3つ目の切り返しの左フックっていうのはですね、ワン、ツー、スリーですね。3つ目、はい、左フックっていうのはやっぱりああいうふうに効きますからね。だから基本でもジャブついてジャブついてワンツーだけで終わらずに3つ目のパンチ返すとですね、本当にダウン取れますよね。チャンピオンが調子に乗ってきました。単純なコンビネーションですけど、ワンツー持っていって左アッパー下持っていきますね。そして相手はブロックに肘でブロックしようとしてガード下ろしますね、はい、すぐ左フック返す。これはこういうパターンの試合では効くんですよね。上からのカメラです。あ、このストレートですね。ここで左を打てる姿勢にありますね、はい、左が返りませんでした。ポイントは10対9、またアキンワンダですね、はい、この打ち下ろしも当たれば効果ありそうな強烈なパンチですよ ね、 ですからそれはウエッジの方も結構警戒してるんで読んでるんですよね、だからその後のパンチが大事なんですね、だからそれ右を空振りした後に、体密着して今のようにですね、密着して一緒になって休んでるところありますからね、それをしないで、距離をどんどん突き放して、保ってれば多分取れるんですけどね、こういった流れになるとダウンは欲しいですね。欲しいですね、はい、左を出します。もう一回つきました。さあ詰めていきます。チャンピオン、ビアーと当たらない。今までの流れだとこの右ストレートを空振りすると両方ともスリンチに入っちゃうんですね、そこなんですね。その空振りした後のパンチ何か工夫すれば当たりますよ。あ、左をつきます。まずはボディ、まずはボディ、見寄せろ。さあ今度はまず起こします。ベンチされました。もうコーナーに入っています。入ったままです。挑戦者右は当たりません。右は十分警戒しています。スコット・ウェルチ、ほっと一方的になりつつあります。
流れは大きくチャンピオン右。その捉えきれないのはですね、そのウェルチの方がですね、交代してからですね、結構体振りますね、はい、自分ロープに詰まってから、ね、なんかここでダッキングしたりですね、だからそのアキンワンの方もちょっと捉えづらいところがありますね。やはりその体を起こすのはアッパーですね、はい、下から起こすパンチです。まあ、ですからその右ストレートは最初からも空振りするもんだと思って打てばいいんですけどね、はい、まあ、今の感じで右ストレート空振りした後の次のパンチを決めたいところですね。ボディーブローで起こされます、起こされます。これでクリンチです。同じパターン、左を出しました。また左、第8ラウンド終了です。10対9ですね、アキンワンですね。あとウェルチが取れるようなラウンドがなくなりつつあります。私は自分がコーチする選手にこういうんですね、おいパチンコのチューリップ知ってるか、はい、要するにチューリップっていうのはこうして開いた時にそこでバサッと入れると当たるわけですよね、あれと同じようにやっぱ相手のガード開かせるパンチっていうのが必要なんですね。で開いた途端にそこへもうインサイドでガンガンガンって言ってできるだけ早く強いパンチを持っていくことですね、外側のパンチっていうのはですね、例えば左フックであるとか右のオーバーハンドライトとか、そうするとブロックしてガードが外側行きますね、はい、そこへアッパー持っていくとかですね、そして右ストレートインサイドで叩くとかですね、そういうパンチを持っていって外攻めて内側攻めて、はい、それでまた外へ返す、で上攻めて下攻めてもう一回上返す、そういう相手の意表をついてですね、相手のガードを上下させることですね、で急所へ強いパンチを持っていく、はい、で開かせるパンチはいやフェイント気味に、いやそのまあ、いわゆる捨てパンチですよね。第9ラウンドです。今右肩のあたり当たりました。この辺りでポイントはどんどんとチャンピオンの方に流れていきます。お左大神経です、ね、右を出します。ここでなんとか続けたいんですがブレイクされます。左は空振り、あのジャブにかぶせるようにして打つ、その右フックないし右ストレート右クロスカウンターって言うんですけどね、はい、今は偶然にクロスカウンター気味になったんですね、でちょっと秋葉の方がクリンチしたわけです。ああいうの当たらなくてもいいですから狙ってるぞっていうポーズを見せてたまに打つといいんですね、はい、そうすると相手が左で出にくく なるんですよね。左詰めていきます、詰めていく、こちらも流れは一緒なんですが一方的なんですが決め手に変えているようなそんな感じになりました。第9ラウンド、ここでいつも止まってしまいます。まあ、キーワンデとすれば流れというかパターンを変えて見ることなんですけどね、今は、まあ、パターンを変えるというのは今、同じパターンで同じ避けられ方しているわけですね、はい、その避ける方向を今度は研究してみるわけですよ、相手がどういう風に避けるか、その避ける瞬間を今度は狙ってみるというのも必要なんですね。スレッド当たりません。ウェルチもこのパンチも当たりません。ここまでは当たります。キーマンで2のスレッド、レフェリーが分けるシーンが非常に多くなっています。第9ラウンド終了です。あ、ブーイングが聞かれます。まあ、このラウンドも10対9、キーワンでですね、
ですよ、はい、このアキンワンデなんですけど1988年のですねソウルオリンピックに出場してるんですね。そうです、はい、ヘビー級なんです、はい、スーパーヘビーの下のクラスですね、はい、でベスト16人に残って、ここでですねオランダのアーノルド・バンダルリーデにその3対2の判定で敗れてるんです。この片方のバンダルリーデはレイマーサーに負けてるんですね、はい、だから勝ってるとその準決勝ですかね、ここでレイマーサー、ヘンリー・アキンワンデの対決があったわけです。ちなみにこのソウルオリンピックのスーパーヘビー級の金メダリストはレノックス・ルイス、銀メダリストがリディック・モーなわけですね。そうそうたるメンバーがいます。まあ、オリンピック同期生って言えますか ね、まあ、以前よくソウル組と使っていたんですが、そういう言葉を使っていましたが、このヘンリー・アキンワンデもそのうちの一人、まあ、メダルこそ取れませんでしたが、やはり浜田さん、これはアマチュアから来たというような戦い方と言えますか。大体スタイルはやっぱり、スマートないいスタイルですね。好印象を受けるというんですかね、打ってとにかく打って打って倒すというパターンじゃなくて、やっぱりアマチュアの選手の場合スタイルもポイントになりますからね、はい、そういった面では基本に忠実な選手ではあるんですね。それにプロに入って、まあ、ノックアウトをするパンチを覚えてきたというところあるんじゃないですかね。WBO 世界ヘビー級タイトルマッチ10回戦、12回戦は10ラウンドに入りました。第10ラウンドです。もう10ラウンドですけれど、そのアキンワンデのジャブ相変わらず早いですね。飛び込んできました。ここでしかし止まってしまいます。今飛び込んで相手クリンチに振るところにバックステップしてまたストレート打つといいんですけどね。一種のフェイントになるんですね。そうです。相手はクリンチできると思ってホッとするわけですね、はいはい、その瞬間をバックステップして打てばいいんですよね。もったいないですね。そうですね、ずっとそのパターンが続いてるわけですからね。続いてるわけですね、はい、決まりそうですよね。だから相手もそのパターンで体が覚えてしまうわけですよ、ああ来い来いという、ああ決めた、いった。だからアキンワンデとしても相手が来ないことに対して、まあ苛立ちはあるわけでしょうけど、こんな感じですね。自分で今度は空戦でいくんですね。アキンワンデが今感情らしい感情を初めて出しました、この試合。おーとカウンター気味になりました。まあ、試合前ですね、つかみ合戦ばかりになったその両者ですけれど、まあ、ウェルチの方がですねもっとその攻め込むかと思いましたけどね。一方的です。ここまではちょっとウェルチに与えられそうなラウンドはありませんでしたね。まあ、これまでですね、そのちょっとミニクロスが効いた、ラウンドがあったんですね、はい、ところがうまくそのアキンワンデクリンチしてしまって、その他はですね、そのラウンド他はもうコントロールしましたよね、制した感じがあります、はい。あと20秒切りました。第10ラウンド。アキンワンデというのはなかなかクレバーな賢い選手ではありますね、はい、ゴンです。何かのストレートでも空振りしたら体そのまま乗っかってますよね。体を流さなければいいんですけどね、そしたら次の、まあ、左ラッパーになり左ラッパーに打てるんですけどね。第10ラウンドもチャンピオンですか。チャンピオンですね。フルマークですね。まあ、これまでのところウェルチが取ったラウンドっていうのは私はないと思いますけどね。このラウンド終わった時もちょっとブーイングのようなものが聞こえました。当然そのチャンピオンも聞いてるでしょうし、先ほどの感情を出したところからしても浜田さん、チャンピオンの方もちょっとこうなんとなくこういけないなという感じ持ってるんでしょうね。まあ、これぐらいの選手になるとお客さんの反応というのは分かってきますからね、このシーンですね、自分でもなんとかしたいんだけど流れが変わらない苛立ちがあるんですね。まあ、ここで畳掛けに行ったんですけど、ドンターナーはですね、トレーナーは、はい、ドンゴストライトオンって言ったんですね。
向きになってまっすぐ行くなって、はい、多分だから左ついてから入っていけっていう指示じゃないかと思うんですけどね。まあ、それがこのチャンピオンの持ち味なんでしょうね。あまりワイルドに入っていってですね、そのウェルチのビッグパンチ食ってですね、はい、これまでのリードを全部吐き出してダウンでもするとなんですから、それはやはり自分のボクシングっていうのもありますからね。そうですね、ここまでも完全なリードを奪ってるわけですからね。このセコンドの指示っていうのに左右されますね。おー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 、足がもつれたか。例えばワンサイドに試合が進んでいるときにですね、その倒してしまえって倒しに行かせるその治癒セコンドもいますし、はい、このペースでいいんだと、無理にノックアウトしなくていいんだと、自分のボクシング崩すなと、勝つことが先決なんだと、そういう治癒セコンドもいるでしょう、はい、それによってボクサーの行動といいますか、動きはアクションは変わってきますよね。確かに選手が参考に、まあ、参考というか、指示を聞くのはセコンドの指示ですからね、そういうところはあるわけですけど、やってる本人は今行けば倒せるという直感というんですかね、はい、そういったあのものをやっぱり勝ち抜いていく選手が持ってますからね、それはセコンドが言わなくても判断していくべきでしょうね。ヘンリー・アキーンワンで31歳です。だからバントしろって言って監督に言われてですね、ホームラン打って帰ってくるような女それはあるんですよ。そのボクサー自身の体のリズム、本能っていうのがあってですね、でも自然に言って倒して帰ってしまうと、倒してしまうと、それはいいんですよ、ただですね、基本的に打ち合ってはいけない、接近してはいけないっていう時にその誤った本能で入っていって、それで逆に倒される場合もありますよね。だから普段からそこをトレーナーと選手 そのコミュニケーションですね。あーボーイングです。左右のストレートをボディに持ってきました。アキンワンで、この辺はもう一方的になりつつあります。左右まで左をついて試合を進めていきます。おーっとトリッキーな動き、右のストレート、なんとかパンチを打ち込みたいというところが出てますね。出てますね。この姿勢を見せますとアキンワンドの方の気持ちもなんか分かるような気がします。あーゴングです。いや11ラウンドもあまた聞かれましたね。アキンワンドのこれはあラウンドですね。10対9ですね、はい、あと1ラウンド残すだけになりました。アキンワンドあこの歓声はあれですよ、多分倒してくれということを望んでるんでしょう。そうですね、まあ、試合前にあれだけですね両者罵り合うようなそのシーンがあったんで、お客さんもっとですね激しい打ち合いになることを期待してたんじゃないでしょうかね、まあ、予想外 その両者そのある意味では噛み合わない、うん、そのヘンリー・アキンワンデーが一方的に攻めているような展開になって、ちょっとブーイングっていうのがあるんですけどね、あれ家族の写真でも出してるんじゃないですかね。ああ今ね写真ですよね。このトレーナーいろいろ芸が細かいですねまあそういうの初めて見ましたねさあ今の写真にどれだけ発奮を見せますか、発奮しますか、スコット・ウェルチ。今度私あれやってみましょうかね、あの尻のポケットにルイスとの母ちゃんの写真でも入れてラストラウンド行かなきゃ母ちゃんに怒られるぞっていう感じで、あいやジョークですけどね。大好きなペットのあの飼った犬はどうですか、犬の写真は。犬の写真なんかいいかもわからないですね。さあラストラウンドです。このラウンド攻めないとこのゴールデンレトリーバーもらって帰るぞ左出します。ラストラウンドでもいいジャブ出しますね。出しますね、キレがあります。普段からそれだけジャブを出す練習をよくしてるっていうことですよね、ラストラウンド1分経過。ここまではアキンワンデの全て抑えています。
特に第6ラウンドなどは小泉さんは10対8をつけたぐらいの攻撃を見せました。もっと大きく振りました。これは十分届いていません。いや、一生懸命やろうとはしてるんですよ、ところがですね、やはりそのリードジャブでですね、入れないんですよね。それでそのヘッドスリップダッキングで入るっていうこともできないんですよね、はい、自分でももどかしいと思いますよ。自分でもいい試合してないこと分かってると思いますよね、最終ラウンドですから、ウェルチとすれば一発狙いしかないと思いますけどね。そうでしょうね。とにかく何でもいいから、どんな体勢でもいいから一発相手の顔面に決めてやろうと、そうじゃないと大逆転はないですね。さあ、このラウンドになって基本通り踏み込んでボディから攻めて顔面に復活とか、そういったことをやってたんじゃ遅いでしょう、ラストラウンド。ここまで一方的です。ここから一発当ててノックアウト勝ちということになります。それこそ奇跡とつけてもいいような逆転勝ちでしょう。あと30秒、行こう行こうというスコット・ウェルチの気持ちが出ています。ああいったパンチを何発でも打ってみて、その中で一発でも当たればという振り方でもいいんじゃないですかね、はい、もう時間がありません。試合終了です。試合は終わりました。最後はもう果敢に攻めていきましたウェルチ。戦いは終わっています。 WBO 世界ヘビー級タイトルマッチは判定になります。最後よく頑張りましたが、最後はどう見ました小泉さん。まあ、ラストラウンドもアキンワンデのラウンドですね。そうですか。あ、ウェルチはとてもポイントは取れてないですよ。気持ちだけですね。私はだから6ラウンド目マイナス2点ですね、フルラウンド取られましたからマイナス13点、120対107ですね。大差がつきました。13ポイント差。さあ、3人のジャッジはどうでしょうか。私はこういうふうなそのワンサイドの負けになるとですね、もうまあ負けだと思いますけれど、逆にね、同情したい気持ちになるんですよ。というのはですね、やっぱり一生懸命やってボクサーらしさ、男らしさっていうのを見せて負けるときにはですね、これは勝ち負けは時の運ですから、はい、これはまだボクサーその納得いくんですよね。俺は一生懸命やったっていうその気持ちがありますから。ところが全然芸をさせてもらえなかった、不甲斐ないと。俺は一体何のために練習してきたんだろうって、そういう試合になったときは選手もつらい、トレーナーもつらいですね。まあ、私も若い時に そんな思い何度もしたことあります。負けた時は辛くて悔しいですよね。まあ、相手にそういった試合をさせなかったこのヘンリー・アキンワンデのその辺が力なのでしょうか。実力、具体的に言えばそれをさせなかったのはアキンワンデのジャブですよ、はい、そして長い右ストレートですね。確かに浜田さん、はい、戦いづらい相手ですよね、これ。距離は長いしですね、背は高いし、そう簡単にはパンチが届かないし、本当にやりにくいですよ。さあ聞きましょう。Boxing here at the Nashville Arena, we have a unanimous decision. Here the score totals. Our judge at ringside, Rafael Lopez Santos, scores at 119-110. 120-108 が2人、はい、9ポイント差が1人、12ポイント差が2人ですね、はい、2人のジャッジがフルマークをつけていました。ヘンリー・アキンワンデ、まあ、楽に3対0ポイントからしますとリードを奪っての判定勝ちです。
これで2度目の防衛に成功いたしました、まあ、これだけワンサイドですから、そのダウンの一つも、まあ、あのダウン近いシーン6ラウンド目ありましたけど ねダウンの一つも取ってほしかったですね。これ3人のジャッジのうち1人だけは、スコット・ウェルチに与えたラウンドがあるという